はい、どうも皆さん、こんにちは、ナベです。今回なんですけども、ライジン37で行われました、武田浩二 VS ジョニー・ケイスの試合について、実況が結構コメント欄が荒れてまして、まあ、そのことについてちょっと話していこうかなと思います。まあ、試合映像を見てない方はまあいると思うんで、まあ、どういった実況が、まあ、どういった行為に対して悪質だったのかっていうと、まあ、そのジョニー・ケイス選手がね、まあ、3ラウンドとか特にそうなんですけど、まあ、武田選手にバック取られて、ジャーマン取られそうな時に、結構ロープ掴んじゃったりとか、まあ、顎をロープに引っ掛けて、ジャーマンされないようにっていう抵抗をしたんですね。まあ、2ラウンドもそうだったんですよ。2ラウンドも警告をもらってて、まあ、減点はなくて。で、それに対して実況が、あ、またロープです。ロープ掴みます。このジョニー・ケース、何をしてるんだみたいな感じで。今度は肘を引っ掛けた。もう完全に手を掴んでます。今度は肘を引っ掛けたっつって、最後の方には今度は顎で引っ掛けるっていうような感じでですね、まあ、ジョニー・ケイス選手を絶対悪と捉えて、まあ、実況している節があったんですけれども、まあ、これを、まあ、いいか悪いかで言うと正直良くはないっていうところはありますよね。実況ってやっぱそのノーサイドであるべきだと思うんですよ。やっぱり外国人選手、日本人選手、人種が何であれノーサイドであるべきなんですね。だってその実況が、試合の実況をしないといけないわけで、何も悪質な行為に対する実況をしない方が私はいいと思いますね。やっぱその両選手にリスペクトを持って、試合に対してどういった試合なのか、その試合に対して色をつけるのが実況なのであって、どちらか片方の選手を入れるような実況は本当に良くないなと、まあ、個人的には思いましたね。で、まあ、そうなんですけど、その本当に良くないなとは思うんですけど、まあ、一ついいきっかけになったのかなっていう。まあ、こういうやっぱりその僕らファンからだったりとか、選手からだったりとか、まあ、その解説席、関係者、実況も含めて、ロープ問題っていうのはやっぱ大きいなっていうのは、ありますよね。まあ、これがケージだったら、まあ、ケージ掴んだりっていうのはありますけど、まあ、掴んだところでっていうのは正直、まあ、すごい掴むとすごいそのグラウンドとかやりやすいっていうのはあるんですけど、ロープほどじゃないなっていう。であとロープの事故、今回元谷選手の時もありましたけど、タックルされてそれを受ける時に、まあ、そのロープからはみ出しちゃったりとかっていう問題だったり、今回のパクシュー選手、朝倉寛選手がタックル行って、で、パクシュー選手が、まあ、両足を引いてバービースクワットみたいな感じで両足引くんですけど、まあ、それが、ケージであれば足が引っかかって、まあ、パクシュー選手の上体を起こして、タックルもしかしたらバック回れたり、サイド回れたりしたんじゃないかっていう、その足がロープなんで引き切れちゃうんですよ。リング外とかにちょっと足出したりとか。まあ、そういったことができてしまうんで、なんでそうなったらもう後ろ足取れないじゃないですか。手回せないし、クラッチ取りづらかったりっていうのがあったりするんで、まあ、こう実況の人が大きくロープを掴むことは悪だとか、悪いことだとか、大げさに反応してくれることによって、ちょっとロープに対する意識が変わって、もしかしたらナンバリングでも、そのケージになってくれるんじゃないかなっていうのはちょっと思ったりしましたね。まあ、なんかね、まあ、正直、周りの解説の、まあ、川尻選手だったりとか、くるみさんとかは、ちょっと引いてましたね。実況に対して、そういう実況に対して。まあ、ジョニー・ケイス選手も結構人気な選手ではあるんで、まあ、嫌われてる選手、まあ、例えば、コージ選手とかめちゃめちゃアンチが多い選手だったりとかが、まあ、そういうことをするんであれば、まあ、まだちょっとは反応遅かったかなっていうのはあると思うんですけど、今回ね、結構日本でも人気はジョニー・ケイス選手だったんで、まあこれしょうがないかなっていうのはありますね。まあにしても、結論言うと、そのロープを掴むことに対する反応するのはいいと思うけど、こう、どっちかが悪っていう感じで、実況が本来ノーサイドであるべきにもかかわらず、どっちかを陥れるような実況とか発言は良くないなと思いました。だけど、まあ、こう、ロープ問題に対する意識がちょっと変わるかなっていう面ではいいのかなっていうちょっと思ったりもしましたね。まあ、私の見解的にはもう本当にあれは良くなかったかなっていうのはありますね。ロープ掴んだじゃなくて他の実況しろよっていうのはありますよね。解説に振ったりとか、もっと自分の仕事しっかりした方が良かったのかなっていうのは思いました。
ということで、お疲れ様です。